ジョージ、今日ちょっと暑いよね。なんか38度ぐらいあるかもしれんね。夏バテっぽいよ、ジョージ。もういちいち外で寝てたりするからさ、バテちゃうじゃん。ジョージ、ジョージ。ねえ、でもなんか疲れてるよ、顔が。バテてるよ、大丈夫？ねえ、こうやってクーラーの真下におるといいわ。ね。ごめんごめんごめん。毛整えや。はいはいはい。ジョージ、ジョージ。ハンサムだね。ジョージ、ジョージ、ジョージ。寝なさいね。ちょっと休みなさい。クーラーの下で。ね。私は仕事しますわ。